阿部文也です。入社8年目、コレクション船堀店勤務、役職は主任をしています。高校は工業高校を選択するぐらい昔からものづくりをすることが好きで、それでいざ進路を決めるとなった時にかっこよくてなおかつ何か想像できるそんな仕事がないかなと考えたのが美容師になるきっかけでしたね。とにかくポジティブでいることと、あとはこの先輩すごいなっていう人の真似をすることですね。当時のついていた店長が本当にカリスマ性があって、会社でもかなりの実力者だったので、その人の真似をずっとしてましたね。安心感というところだと思います。安心がなければやっぱり満足は得られないと思っていて、セミナーや書籍を通して知識、技術、カウンセリングを学び、提案できる引き出しを常に増やす努力をしています。だから多くのお客様はお任せの人が本当に多いんです。うちはスタッフの年齢層が広いので、必然的にお客様の年齢層も広いんです。僕のお客様もありがたいことに、下は3歳から上は70代までご家族全員を担当することがあります。そういった意味でも本当にたくさんの経験ができるいい環境だと思います。 iPad で技術マニュアルやセミナーを動画化して、アシスタントの練習成果を写真でスタイリスト全員で共有したりなど、スタイリストもアシスタントも常に学べる環境づくりをしています。アシスタントに関しては2年以内にデビューが当たり前になるような教育内容を目指しています。